九州北部を襲った記録的な大雨で、昨日福岡県で新たに3人の遺体が見つかり、豪雨による死者は福岡県と大分県合わせて18人になりました。福岡県警によりますと、昨日朝倉市で流木の間や川岸の竹やぶから合わせて3人の女性が遺体で見つかったということです。福岡県内では昨日までに朝倉市で13人、東峰村で2人の合わせて15人の死亡が確認されていて、27人の安否が分かっていません。道路の寸断などによる孤立状態は徐々に解消されていて、現在孤立しているのは14世帯29人です。福岡県内の避難指示は昨日すべて解除されましたが、およそ1300人が体育館などで避難を続けています。また昨日有明海で5人の遺体が相次いで見つかりました。警察は豪雨の被災地から流されてきた可能性もあるとみて調べています。一方、大分県日田市では土砂崩れに巻き込まれたり川に流されたりして男女3人が死亡し、4人が重軽傷を負っています。避難指示の対象者は大分県内で一時5万人に上りましたが、昨日の夕方の時点で5000人です。ほとんどの地域で避難準備に引き下げられました。また山間部の孤立集落を中心に連絡が取れなくなっていた人も一時130人以上いましたが、全員と連絡が取れたということです。住宅は190棟余りが土砂崩れで倒壊したり川に流されたりするなどの被害を受けました。日田市は今日から公営住宅の入居希望を受け付けます。